はい、今回もスーパーマリオメーカーをやっていきたいと思います。で、今回はですね、10人マリオチャレンジをやっていきたいと思います。まあ、できるだけ、まあ一応頑張ってこれ全部この一つの動画でクリアしてみたいと思います。できるかな？ 8 コースだよね。まあ一応頑張ってみます。はい、1つ目。クリボーの頭にお花が咲いた。あ、これか。で、ここを、危ない危ない危ない。いや、よかったよかった。あー、だけどちょっと待って。あ、いや、ちゃった。いや、あと9人しかいない。頑張ろう。あ、国家公園だから行きたいな。うわ、嘘だ。また？やばい、あと8人。一応待とう、まず。まずは待とう。よし、OK。で、ここも一応待とう、ずっと。で、ここも待って。うわ、嘘だ。まあ、いいか。危ない危ない危ない。危な。一応ここはこんな感じで。おお、結構ゲットしたね。オッケー。でかいね。で、まあここはよし。よーし、オッケー。来た、クリア。オッケー。よし、また元通りだ。コースクリア。じゃあ次行きたいと思います。よし、2つ目。なんだろう。危険な豆の木。あー、次違うね。おー、意外と。あ、おー、危ない危ない危ない。ちょっと待って。あ、すごい声したね、今。いや、難しいね。え、ちょっと意外と難しくない？これ。ちょっと頑張ってみます。いやー、これむずいね。ちょっと一旦ここで。で、ここ下がって。うわ、嘘。あー、惜しい、惜しい。よし、もう一回、もう一回、もう一回。いったまと。お、危ない危ない危な。よし、よっしゃ、よっしゃ。よかった、クリアクリア。よーし、来た。いや、危ない。最後ほんと危なかった。よし、コースクリア。じゃあ3つ目いきたいと思います。もしかすると全部いけないかな。意外となんかステージがどんどん難しくなってるので、多分早くクリアは無理かな。じゃあ次、これってここから。おお、おお、いいね。よし、へい。キノコないかな。おお、キノコ。あれ、クリボー。あれ、クリボーだ。あ、そうだ。よーし、オッケーオッケー。あ、これこれ思い出した。これって確かニュースーパーマリオブラザーズの DS 版のなんか1の2かな、そのステージだと思う。おお、そうそうそう、こんな感じだった。いや、懐かしいね、意外と。で、確かどっかに隠しスターがあるんだよね。まあ多分思い出してないので、思い出せないんですね。まあわかんないけど、確かあったはず。で、ちょっとおお、危ない。
よし、で、この上が確か、なんか、裏ゴールみたいな感じがあった気がする。よし、じゃあ、ここを。よーし、クリアー。オッケー。コースクリア。3つ目終わりました。じゃあ次、4つ目いきたいと思います。まあ、できるところまでやっていきたいと思います。おっと、なんかちょっと難しいというか、なんか違った感じの雰囲気かな。おー、なんかこれってボス戦みたいな感じだね。おー、なんかちょっと怖い感じだね。え、違うの？これちょっと、あー違うね。危ない。戻って、これかな。これも違うね。ということはもうこれしかないでしょ。 OK で、多分ここにキノコがあるね。おお、でかいな。OK、 よしぞ。で、ここ行って、あとはここ行くだけかな。あ、お、クリアじゃん。あ、こういうゴールもあるんだね。OK、コースクリア。じゃあ次、行きたいと思います。あと、これ入れてあと4つですね。あ、次水か。多分これは上行って、それで下がってくるのか。これ何？これ何でもない。おお、蹴ったよ、しよし。オッケーオッケーオッケー。一応クリアを目指します。あー、これって、クリボーがなんか、ああいうイカに似た感じかな。なんか動き方がね、イカみたいだから。おっと、結構、あ、やばい。あ、危ない、危ない、危ない。待って。危なくない？これ。危ないでしょ、これ。いやー、ここ難しいね。ゴール意外と近かったけどね。よし、じゃあここ行って、戻って、で、ここにこれがあるんですよね。よーし、ということは一応あんまね、ここでやらってみちゃダメなんだよね。よし、一応早く行けばいいんだね。そう、ここで、こんな感じで、一応、よーし、オッケーオッケー、来た、たくさん来たね。よーし、来た、3つ。コースクリア。よーし。じゃあ次、行きたいと思います。次は、どんな感じかな、次。難しそう。おお、こんな感じか。おお、コイン、コインめちゃくちゃあった。いいね、いいね。おお。いいですね、これ。あ、あ、やばい。間違えた。うーわ、ちょっと舐めてた。よし、もう一回だ。まあいいかな、こういうメダルは。で、これを取っていこう。よし、オッケー。いや、すごい、コインだ。
で、ここだよね。よいしょ、危ない危ない。なんかメダルがたくさんあるとなんか取りたくなるんですよね。よし、多分これでクリアかな。よーし、オッケーオッケー。いや、コインたくさんあるね。よし、危ない。いや、おお、メダル出してくれるんだ。いいね。まあ、ここはなんか、ちょっとなんか、ボーナス的な感じかな。で、ここに入るんだね。おお、危ない。なんか落ちそうで怖いな。あっ、まあいいや。はい、ということでクリアできました。こういうなんか壁とかないんだね。なんか一番てっぺん行ったらなんかこうやって壁とかあって、それでゴールに行けない感じってなんかないね。もう原作っぽい。1の人。おお、ルイージ?まさかの。こんな感じで一応ここ行って、よし、危ない危ない。よし、一応これ取って、お、キノピオだ。いいね。お、危ない。あ、行き過ぎた。いや、行き過ぎたな。まずはマリオで、これルイージか。ルイージに変わって、これがキノピオに、あ、ヨッシーか、これ。おお、ヨッシーなんだね。で、これがキノピオですね。これがキノピオ。おお、いいですね。間違えた。おお、よかった。ここはちょっと慎重に行きましょう。ちょっと怖い。危ない。で、これは何だろう。あ、ピーチか。ピーチなんだね。で、ここ行って。で、多分もうゴールかな。よーし、OK、切った。ということで、最後ですね、最後。次が最後。Help。 どんなステージかな?おお、こんな感じか。これって取っていいのかな?ちょっと怖いね、これは。ちょっとやばいね、これ。ああ、無理だ。これやっぱ早く行く方がいいね。よし、行こう。まだいける。まあ、まずはちょっとキノコを取りたいんだよね。だけど、いけないから、キノコ取りたいけど。よし、オッケー、オッケー、オッケー。あとはもう、どんどん行くだけだ。おお、でかいのも来るんだね。あー、ちょっとやばい。うわ、嘘だ。そうだ、もう一回もう一回もう一回。いや、キノコ取りたいね、最初らへんは。いや、取れたけど、ちょっとむ、やばい。オッケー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 、よし、オッケーオッケー。ここだよね。よし、ここでいいぞ。で、いった。よし、いける、いける。おー、入れた。よし、オッケー、来た。だけど、ここもうボスなんだよね。どうやって突破しよう。どうしよう。よし、オッケー、来た。よっしゃ、勝った。はい、クリアできました。パララランきたね。コースクリア。ということで、多分、おお、クリアだ。だけど、この他にもまだね、
ステージあるんだね。ほらやっぱ来た、また同じことだ。別になんか城が、城に連れ去られた。ということで、じゃあ一応今回はここまでにしたいと思います。次回はまあもう一回多分10人マリオチャレンジやろうかな。まあということで一応今回はここまでにしたいと思います。見てくれてありがとうございます。あとチャンネル登録、あと高評価もお願いします。ではさよならー。